ということで、ドリブルフォースやっていきたいなと思いますけどね。まずフォースって何ですかってことなんですけども、相手に選ばせたいカード、例えばトップ、このカードをですね、あったとして、これをフォースさせるやり方ですね。人それぞれやり方ってあるんですけども、例えばこの引かせ方だとね、これはクラシックフォースって言いますし、あとはこれがね、これもこういうフォースのやり方もありますね。あとはひっくり返して、またひっくり返して、境目のカードということで、こんな感じでフォースさせるやり方もありますね。人それぞれやり方は異なるんですけども、今回ドリブルフォースというのは、これを中にこう入れまして、この上に、こんな感じね、親指でブレイク作ります。ブレイク作って、このままこうやっていきますね。で、こうストップってさせていくとですね、これがハートの9の上で止まるという、こう仕組みになっているわけですけど、こんな感じでね、そうするとこれが、ハートの9をフォースさせることができるということですね。ブレイクを作るだけでね、これドリブルフォースができますので、ここまで難しいあれじゃないかなと思います。ストップって入れてくださいっていうところで、ちょうどいいタイミングでこんな感じでね、落とすという感じですね。はい、ということで今回の動画は以上です。ご視聴ありがとうございました。